新河岸の全レース予想船橋競馬編、それでは船橋競馬を1レースから見ていきましょう。船橋の1レース、ここは本命信じて、本命8番です。前走1番人気3着、前々走1番人気1着でした。前走3着と連勝止まりましたが、そこまで連勝してた馬ですから、前走負けはしましたが、力は上位でこの巻き返しを見ていきたいというふうに考えています。対抗は9番。前走1番人気3着、前々走3番人気3着です。前走前々走3着3着、相手なりには構想できてます。金走なかなか勝ちきれてはいませんが、船橋戦には0321、距離実績は悪くありませんので、この勝ち負けを見ていきたいと思います。黒三角は11番。前走5番人気2着でした。前走ね、取り消し挟んでのね、今回ということになりますが、前走1700で2着と構想できてます。1200でもね、構想力はありますし、行き足の良さもありそうですから、短くなるのも対応できるんじゃないかというふうに考えています。このレース8番ですね。前走連勝止まりましたけれども、そこまで連勝してた力を考えて、ここを中心に見ていきたいと思います。相手本戦9番、11番、伸ばして2番、5番、3番、穴目は12番です。このレース8番のね、自力に期待して、ここを中心に見ていきたいというふうに考えています。はい、それでは2レースを見ていきましょう。ここは本命信じて、本命5番です。前走1番人気1着、前々走1番人気1着でした。前走前々走と連勝中ですね。連勝の勢いを見ていきましょう。船橋戦には5110、距離実績を評価して、この勝ち負けを見ていきたいと思います。対抗は2番。前走4番人気3着でした。前走3着と負けてますが、17秒台、時計自体は悪くないと思いますので、前走着順を上げてきてます。前走内容評価で見ていきたいと思います。黒三角は7番。前走8番人気7着、前々走5番人気4着でした。前走7着と着順を落としましたが、距離短縮がね、ちょっと短すぎたのか、2走前3走前ね、4着3着と構想力はありますので、こちらも力上位で見ていきたいと思います。このレースは5番ですね。連勝勢いを評価して、ここを中心に見ていきたいと思います。相手本戦2番、7番、伸ばして8番、4番、穴目は1番です。このレース5番の実績評価して、この勝ち負けを見ていきたいと思います。はい、それでは3レースを見ていきましょう。ここは混戦で考えてます。本命3番です。前走9番人気8着、前々走6番人気6着でした。前走8着と負けてはいますが、28秒台、1004の時計は悪くなさそうです。今回距離延長にはなりますが、スピード上位と思いますし、2走前もね、1500で、悪くない時計で走ってますので、このメンバーならば力上位で見ていけるんじゃないかというふうに考えてます。対抗は1番。前走3番人気1着でした。前走1500で勝ち上がり。前走1500で勝ってますので、前走勝利を評価して、この勝ち負け見ていきたいと思います。黒三角は2番。前走2番人気6着、前々走2番人気6着です。前走前々走は6着6着と人気裏切ってますが、3走前4走前2着2着と戦後の実績は悪くなさそうです。こちらもね、巻き返す力はありそうなので、機種も変わってこの巻き返しを見ていきたいと思います。このレースは混戦ですね。3番、1番、2番、この3頭が上位と思いますが、力関係を大きく抜けている馬はいなさそうです。ここは混戦で見ていきましょう。相手候補は8番、穴目は7番です。このレースは混戦ですね。力関係差はないと思います。相手絡みを警戒して、馬券の方は手広く構えてみてください。はい、それでは4レースを見ていきましょう。ここは本命信じて、本命7番です。前走1番人気1着でした。前走 1000m で勝ち上がり、前走勝利を評価して、ここは2走目上積み見ていきたいと思います。対抗は6番。前走1番人気1着でした。前走こちらもね、1200のデビュー戦で勝ち上がりですね。距離はこなしてきてますので、2走目上積みこちらも見ていきたいと思います。黒三角は1番。前走1番人気2着、前々走5番人気2着です。前走前々走2着2着と相手なりには構想できてます。ここもね、僅差の内容ですから、相手なりにしっかり構想してきますので、この勝ち負けは見ていきたいと思います。このレース前走勝ち上がった7番、6番、ここのね、2走目上積みを見ていきたいと思います。特に7番の方はね、スピードありそうですから、こっちを見ていきたいと思います。相手本戦6番、1番伸ばして2番、穴目は4番です。このレース7番実績評価して、この勝ち負けを見ていきたいと思います。はい、それでは5レースを見ていきましょう。ここは本命信じて、本命12番です。前走3番人気2着、前々走3番人気2着でした。前走前々走2着2着と相手なりには構想できてます。船橋戦には0200、距離実績も評価して、この勝ち負けを見ていきたいと思います。対抗は5番。前走3番人気8着、前々走2番人気4着です。前走8着と負けてますが、2走前3走前4着2着、相手なりには構想してますし、1000人の実績もありますので、この巻き返しを見ていきたいと思います。黒三角は11番。前走5番人気6着でした。前走1400で6着と負けてますが、2走前は勝ち上がり。ここは距離短くなりますけれども、2走前1400もね、いい時計で勝ってますし、前走負けた時計でもそんなに悪くありませんので、ここは力上位で見ていきたいと思います。このレースは12番ですね。前走前々走2着2着、1002で安定した走りができてますので、ここを中心に見ていきたいと思います。相手本戦5番、11番、伸ばして8番、10番、9番、穴目は2番です。このレース12番の実績評価でこの勝ち負けを見ていきたいと思います。はい、それでは6レースを見ていきましょう。ここは本命信じて、本命1番です。前走4番人気2着、前々走2番人気1着でした。前走1500で2着ですね。コンマ1秒負けての2着と内容は悪くないでしょう。前走2着も評価して、この勝ち負けを見ていきたいと思います。対抗は2番。
前走1番人気1着でした。前走1200で勝ち上がり、前走勝利を評価して、この勝ち負け見ていきたいと思います。黒三角は3番。前走3番人気1着でした。前走1200で勝ち上がりですね。前走勝利を評価して、ここもね、見ていきたいというふうに考えてます。このレースは1番ですね。前走1500で2着と構想してますので、ここを中心に見ていきたいと思います。相手の線2番、3番伸ばして7番、穴目は5番です。このレース1番実績評価して、この勝ち負けを見ていきたいと思います。はい。それでは7レースを見ていきましょう。ここは混戦で考えてます。本命7番です。前走2番人気2着、前々走1番人気2着でした。前走前々走2着2着、4走続けて2着続きとなかなか勝ち味乏しいところはありますが、ここはやっぱり力上位で見ていかないといけないと思います。金走勝ち切れてはいませんけれども、スピードは上位だと思いますし、ここは勝ち負けできるんじゃないかというふうに考えてます。対抗は2番。前走3番人気5着でした。前走5着と負けてますが、2走前3走前1200で構想してます。こちらも1000人の実績評価で巻き返しを見ていきたいと思います。黒三角は3番。前走9番人気10着でした。前走重賞競争での敗退ですね。3走前には自己条件で負けてますので、金2走は重賞競争自己条件で巻き返しを見ていきたいと思います。このレースは混戦ですね。7番、2番、3番、この3頭が上位と思いますが、力関係大きく抜けている馬はいなさそうです。ここは混戦で見ていきましょう。相手候補は1番、穴目は5番です。このレースは混戦ですね。力関係差はないと思います。相手がレミを警戒して、馬券の方は手広く構えてみてください。はい。それでは8レースを見ていきましょう。ここは本命信じて、本命2番です。前走1番人気2着でした。前走コンマ1秒負けての2着ですね。前走負けてはいますが、ここに入れば力上位、2走前、3走前もね、連勝してますので、ここを中心に見ていきたいというふうに考えてます。対抗は5番。前走2番人気1着でした。前走1200で勝ち上がり、1200は8勝してますので、前走タイム差なしという勝ち切っているところも評価して見ていきたいと思います。黒三角は6番。前走8番人気3着でした。前走3着と負けてますが、15秒台、時計自体は悪くないと思います。船橋線には4114、距離実績の評価して見ていきたいと思います。このレースは2番ですね。コンマ1秒負けての2着、前走負けてはいますが、そこまでね、連勝してた力を評価して、ここを中心に見ていきたいと思います。相手本戦5番、6番ですね。ここは2番からどこまでのレースになるんじゃないかというふうに考えてます。はい。それでは9レースを見ていきましょう。ここは混戦で考えてます。本命3番です。前走1番人気1着、前々走2番人気1着でした。前走前々走と連勝中ですね。船橋戦には2011、距離実績の評価して、この勝ち負けを見ていきたいと思います。対抗は1番。前走2番人気2着でした。前走2着とね、負けてますが、コンマ2秒負けての2着。16秒台と時計は詰めてきてますので、前走内容を評価して、この勝ち負けを見ていきたいと思います。黒三角は11番。前走1番人気9着でした。前走9着と負けてますが、2走前、3走前、16秒台と時計差はそこまでないんじゃないかと思います。こちらも力上位で見ていきたいと思います。このレースは混戦ですね。3番、1番、11番、この3頭が上位と思いますが、力関係大きく抜けている馬はいなさそうです。ここは混戦で見ていきましょう。相手候補は12番、4番、6番、穴目は10番です。このレースは混戦ですね。力関係差はなさそうです。相手がラインを警戒して、馬券の方は手広く構えてみてください。はい。それでは10レースを見ていきましょう。ここは本命信じて、本命2番です。前走1番人気1着、前々走1番人気1着で3連勝中ですね。連勝勢い評価して、ここを中心に見ていきたいと思います。対抗は7番。前走1番人気1着でした。前走37秒台と、1500ですが、しっかりと勝ち上がってます。1600でもね、3着3回と距離はこなしてこれそうです。前走勝った勢いも評価して、ここの勝ち負け見ていきたいと思います。黒三角は5番。前走7番人気14着でした。前走14着と大きく負けてはいます。前走度外視で見ていきましょう。2走前は2着と構想してますので、距離実績、コース実績はありそうです。巻き返しを見ていきたいと思います。このレースは2番ですね。連勝勢いを評価して、ここを中心に見ていきたいと思います。相手本戦7番、5番伸ばして6番ですね。このレース2番の連勝勢いを評価して、ここを中心に見ていきたいと思います。はい。それでは11レースを見ていきましょう。ここは混戦で考えてます。本命8番です。前走4番人気1着でした。前走1200で勝ち上がり、前走勝利を評価して、この勝ち負けを見ていきたいと思います。対抗は4番。前走3番人気2着でした。前走タイム差なしの2着ですね。主ですが13秒台と時計はかなり良さそうですね。スピード上位で見ていきたいと思います。黒三角は6番。前走4番人気5着は重賞競争での5着ですね。2走前重賞でも3着と、重賞で勝ち負けできる力はありますから、ここもね、自己条件で力上位で見ていきたいと思います。このレースは混戦ですね。8番、4番、6番、力関係そこまで抜けている馬いなさそうです。ここは混戦で見ていきましょう。相手候補は7番、5番、穴目は3番です。このレースは混戦だと思います。相手から意味を警戒して、馬券の方は手広く構えてみてください。
はい、それでは12レースを見ていきましょう。ここは混戦で考えてます。本命9番です。前走1番人気4着前々走1番人気1着でした。前走4着と負けてはいますが、2走前3走は連勝してましたね。前走連勝止まりましたけれども、時計自体はそこまでね、悪くないと思います。ここのメンバーならば力上位で勝ち負け見ていけるんじゃないかというふうに考えてます。対抗は11番。前走1番人気2着でした。前走2着と負けてますが、46秒台と時計自体は悪くないでしょう。前走ね、2着と構想できてますので、前走内容を評価して、この勝ち負けを見ていきたいと思います。黒三角は5番。前走3番人気9着でした。前走9着と負けてはいますが、3走前、4走前と連勝してましたからね、ここもね、巻き返し見ていきたいと思います。1500は船橋コース3勝してますので、こちらもね、巻き返しに期待して、この勝ち負けを見ていきたいと思います。このレースは混戦ですね。力関係抜けている馬はいなさそうです。ここは混戦で見ていきましょう。9番、11番、5番、この3頭が上位と思いますが、ここは混戦のレースですね。大きく抜けている馬はいなさそうです。相手候補は10番、7番、穴目は1番ですね。このレースは混戦だと思います。相手柄にも警戒して、馬券の方は手広く構えてみてください。はい、船橋競馬以上になります。その他ですね、地方競馬は3場開催、他場の予想も随時上げていってますので、ぜひとも他場も見ていただければと思います。少しでも参考になるな、ためになるなと思っていただいたら、チャンネル登録とグッドボタンで応援していただけると嬉しいです。それでは他場の予想も随時上げていきますので、ぜひとも他場でまたお会いしましょう。